はい、どうも皆さんおはようございます。サイテンマンです。今日もねドラゴンクエスト11やっていきたいなと思います。皆さん11は、ドラクエはね楽しんでいらっしゃるでしょうか。まあゲーム持ってなくてね、僕の動画で楽しんでくださっている方もいらっしゃるかなと思うんですけども、今日もねやっていきたいなと思います。前回のパートで船を手に入れたんですね。死闘の果てに船を手に入れまして、前回のパートは相当荒れましたね。で船手に入れて、でいざ大海原へってことなんですけれども、この町でちょっとやり残したことがあったので戻ってきました。なんかパティシエをやってる、そうそう、この人ね、パティシエをやってる妹がいるんですみたいなサブクエストが出てたんですよ。それをちょっとも、やりに戻ってきました。ディアナという女性を探している。ディアナは私ですが何かご用ですかと。兄からの手紙を渡した。アポロ兄さんからの手紙ありがとうございます。郵便屋さん、郵便屋じゃないんだけどな。うん、早速読んでみますね。ちなみに俺ここの町ではお尋ね者みたいなんで、悪魔の子みたいな感じになってます。よう、ディアナ元気かい。パティシエの修行張り切りすぎてないか。お前は頑張り屋だから心配だよ。思えばお前には小さい頃から苦労ばかりかけてきたな。兄弟二人ようやくあいつから解放されて自由になれた。今の俺の夢はパティシエになったお前の姿を見ることだ。自分の夢はよ。手紙に仕送り金を入れておいたから生活の足しにしてくれ。いつかお兄ちゃんにお前の作ったケーキを食わせてくれよな。兄さんったらこんな大金用意するなんて大変だったでしょうね。パクればよかったなみんな。私も兄さんに手紙を書きます。ちょっと待ってもらっていいですか。ディアナが手紙を書いたと。これを渡してくれと。郵便屋さん申し訳ありませんが、この手紙をサマディの西の関所にいるアポロ兄さんに渡してください。はいと。サマディの西の関所にいるアポロ兄さん、私がパティシエを辞めたことはアポロ兄さんには黙っていてほしいんです。時が来た私の方から話します。それではお願いしますね。綺麗な目をした郵便屋さんと。サマディ地方の西の関所にディアナの兄に届けに行こうってことなんで、早速届けていきたいなと思います。さっさとねこのイベント終わらして次の、ミッションというかストーリーに行きたいなと思います。ということでジャンプします。はい、届けに来ましたよ。お、旅の方よ、戻ってきたか。それで妹の様子はどうだった。あいつは元気でやってただろうか。預かった手紙を渡すと。まあ、優しい郵便屋なんでね、僕はね。妹からの手紙を渡した。これはディアナからの手紙。わざわざ届けに来てくれたのか。ありがとう。早速読ませてもらうよ。兄さん、お手紙受け取ったわ。私は毎日元気に働いています。仕送り大変だったでしょ。ありがとうね。兄さんがいつも応援してくれるおかげで、私もパティシエの修行に専念できるわ。昨日も親方に筋がいいって褒められたの。パティシエやめてんのにな、これな。一人前のパティシエになるために、私これからも夢を追い続けるわ。だから兄さんも安心してね、ディアナより。あいつ頑張ってるな。元気そうでよかった。実はな、私たち兄弟にはろくでもない父親がいるんだ。今はもう一緒に暮らしていないが。ある時足を怪我してから荒れてしまってな。子供にまで八つ当たりをするような、それは最低な父親だったんだ。そんな幼少時代を兄弟二人でずっと耐えてきたから、ディアナには好きなことやらせてやりたいんだ。とにかく元気だと分かって安心したよ。さあこれは俺だ。受け取ってくれ。お、皆さん来ました。新式武器のレシピ。新式武器、ビッグブレード2、バトルフォーク、ローズウィップ。これは強そう。これは強そうですよ。クエストで手に入れた新武器のレシピなんで、これは家事の機会があればやってみようかなと思います。早速じゃあどの素材が必要になるかちょっと確かめていきたいと思います。ということでキャンプ場まで行っていきます。はい、さっきの手に入れたレシピ確認しに行ったんですけれども、ビッグブレードと、ローズウィップ、作りにくい上にあんまり強くなかったので、とりあえずいいかなっていうことで、もう次のね目的地に行きたいなと思います。さあ大海原の旅へってことなんですけど、多分びっくりマークが出てるところが次の目的地だと思うんで行きましょう。いや楽しみですね、次の目的地。海の敵、そこそこ強いけど、まあ倒せないレベルじゃないかなっていう感じです。ただ、装備がね、やっぱりあんまり良くないのと、
レベルもあんま足りてないのかなっていう感じですね。若干足りてないかなっていう感じがしてます。ただまあ次のね、村やら町やら行って、そこで装備を整えたいと思います。今3000ゴールド近くあるんで、それで装備整えましょう。俺の当てが外れたんだよな。さっき手に入れた新武器というか新武器のレシピあったじゃないですか。あれでもうちょっと強い予定だったんですけど、あんまり強くなかったんですよね。あんなにパシられたのにな、あんなにパシられたのにな。うわ、マヌーサが、こういうなんていうんですかね、前っていうのか、あのドラクエでいうこういう実体のないやつら、ミスト系のやつら厄介なんですよ。あんまり僕は得意じゃないですね、好きじゃないですね、こういう実体のないミスト系前軍団的なやつら、あんまり好きじゃない。強いんですよね、なんか異常に。主人公が危ない。まあまあ倒すか。何？危ない、OK。マジか、マジか、マジか、マジか。危ない。結構危ない橋渡ってんな。OK ですね。じゃサクサクと次の村まで行きましょう。あ、スキルをね、振り分けてますかっていうコメントをいただいたんですけど、振り分けてますよ。ただ、今現状として、まあ、もうちょっと見直すか。まあ、結構振り分けてはいるんですけど、あのね、最低マンがまず、下のこの勇者の方に伸ばしてるんですね。勇者ゲージの方。こっちゲージを中心に伸ばしてます。で、武器をどっちかチョイスしないといけないんですけど、まあ、剣を伸ばそうかなと思ってます。火炎斬りを覚えさせるか。片手剣の方伸ばそうかなと思ってます。火炎斬りを覚えさせましょう、じゃあ。OK ですね。最低はシルビアとの連携技、爆炎斬りね。連携技、お宝ハンター。お宝ハンター？火炎斬りと何の関係があるんだ。神はブーメランの方を現状伸ばしてるんですよ。ブーメランをある程度強くした後に、ブーメランある程度強くした後に他のところも考えてるんですけど、剣ではないんですよね、神は。神は剣じゃないかなっていう、探検でもないかなって思ってて、ブーメランでしょ。神は俺ブーメランで行こうかなって思ってます。こっち上げとくか。こっち上げときます。メタルウィングね。これメタルスライムとか狩りやすくなるんじゃないですか、メタルウィングがあると。まあこれはいい感じでしょう。神はブーメラン、ベロニカは今下の魔導士系を上げてるんですけど、魔導士系ばっか上げんのもな、下がねあんまりないのと、そろそろどっちか選んでった方がいいんですよね。無知か、杖か。杖だと攻撃、ま、魔法タイプってことね。あ、杖でしょ。ベロニカは杖でしょう。まあ、とりあえず杖系に1本伸ばしておきます。まあこれ間違っても後々なんかいろいろ変えたりとかできるみたいなんで、まあその辺は安全かなと思います。あ、そうだ、回復しとかないとまずい。よし、行きましょう。こっちですね。じゃあ、まだちょっと敵が出そうなので、とりあえず上の目的地にと、まあもう着くか。行きますか。じゃあこいつら倒して上の目的地に着くところからまた再開したいなと思います。はい、ヴァンデルフォン地方に到着しました。行きましょう。新たな地ですね。このヴァンデルフォンは多分敵が若干強くなってるんじゃないかなっていう。ドラクエの定説なんですけど、ネルセンの矢だよね。橋を渡れば強くなるっていう定説があるんですね。ドラクエ1の定説なんですけど、橋を渡れば敵が1段階強くなるっていう。これ地方が変われば敵が強くなるっていう原理に応用ができると思うんですよね。だから敵が、もう1段階強くなるんじゃないかなって思ってます。ただでさえやばかったのに、こっからさらに強くなるってなると、結構まずいぞ。天気ね。夕方から雨が降るも、足元には注意するも、
夕方から雨か。とりあえずじゃあこのネルセンの宿屋、宿屋ちょっと行ってみましょうか。とりあえずネルセンの宿屋行ってみます。あと俺のなんか定説とか言ってるじゃないですか。前々回ぐらいのパートちょっと見返しというか、俺前々回くらいのパートで絶対イベントがあるみたいなこと言ってたんですね。通路で絶対イベントがある、この通路はみたいな、こんな通路設けないでしょみたいなこと言ってたんですけど、何にもなかったな何のイベントも起こらなかったですね。ちょっと恥ずかしくなったから、これ何も起こらねえじゃんっていう。いやまあ俺の定説ってのは大体当たらないからねただ RPG として村の目の前にあんな通路いるかなっていう感じだったんですけど、結構ねドラゴンクエストって容量がねギリギリになることが多くて、ドラクエ3とか容量がギリギリだったんで、オープニングがしょぼかったりとかね、なんか容量ギリギリでやってるんで無駄なものを作らないと思ったんですけど、いやようこそ旅の方よ、ここは俺たちのような旅人が集まるネルセンの宿屋だよ。バンデルフォン地方はとても広い、この宿で使うより優しく旅立つのがいいだろう。特にあんまり疲れてもないが、まあとりあえず宝箱等だけ回収していくか。お、なんかハリーポッターのなんか出てきそうなやつがいる。バンデルフォンの歴史が知りたくて北西にある王国跡を調べてるんだけど、変な模様のついた赤い扉があるのよね。この本によるとあの模様の扉は魔法の鍵で、あ、なるほどね、魔法の鍵の説明ってことか。あの魔法の鍵っていうのは、お、鋼鉄武装目録。魔法の鍵っていうのは赤い扉で、最後の鍵が鉄の扉、全部の扉が開くっていう系ですね。鋼系か、鋼系のレシピも強そうですね。多分武器屋とかで、武器や防具屋で売っている装備よりも絶対これレシピで作ったやつの方が強いと思うんですよね。素材使ってるんで、だからレシピをどんどんいっぱい回収していくのが重要かなと思ってるんですけど、何にもなかったなここ。よっ、がーやってらんねえな。ここバンデルフォン王国の跡地には伝説のお宝があるって聞いてきたのによ、どこ探しても瓦礫だらけ、お宝どこでネズミ一匹見当たらねえ。モンスターいっぱいいるけどね、大丈夫かこいつ。よし、こうなったらグロッタの町でやってる仮面舞踏会に参加して優勝商品でもゲットするっけねえな。重要です、赤文字ですね今のは。グロッタの町ね。でバンデルフォンの王国には現状多分魔法の鍵を持ってないと、何にもないっていうことと、バロッタの町で格闘、何、仮面舞踏会、仮面格闘会みたいなのがやってるらしい。それだけ分かれば十分だ。行きましょう。さあ到着しました、ユグノア地方、バロッタの町ね。俺ね、一つ楽しみにしてることが、村の曲、前回なんとかホムラの里だっけ、ジパングの曲だったじゃないですか。だから結構村の曲を今までの歴代のドラゴンクエストの BGM から引用している可能性があるんで。あ、してない、してないやん普通のよく、お、カジノがあるんじゃないか、こう格闘場があるってことはカジノはないか。カジノがあればね、一発レベルアップが図れるんですよ。ついに来たわね、屈強な男たちが集まる街、グロッタ。バロッタじゃなかった、グロッタね。ち、ここでもグレイグか、英雄扱いされてるってわけか。全く胸クソ悪いぜ。はい、かっこいいお兄さんたち、格闘大会には興味が終わりかな。今度仮面舞踏会っていうすっごい大会が開かれちゃうの、腕に自信があるなら参加してみてね。ほう、仮面舞踏会か、非常に興味があります。何何、血湧き肉踊るタッグマッチ、仮面舞踏会開催のお知らせ、優勝者には豪華商品を贈呈か。てっきり踊る方の舞踏会かと思ったけど、戦う方の舞踏会なのね。でも仮面って何のことかしら。
屋上にあるコロシアムでやると書かれてあります。あの建物の頂上にあるのでしょうか。天空投票みたいな感じが。はい、この村、孤児院なんだ孤児院って。この村の目玉はおそらく格闘場ですね。仲間は多分いないと思います。世界中の戦士たちが己の力を試すために訪れるグロッタの町よ。腕っぷしも強そうだし、よかったら仮面舞踏会に参加してみない。グレイグ様の像の真下には大会受けずにエントリーしてねと。当然出るよこれ。うん、当然出ますよ。さあどけ、お前らみたいな雑魚はどくんだ。あ、最低マン、あれ見て、あれって虹色の枝じゃない。マジか、虹色の枝がある。景品としてあるってことか。サマディの王様が行商人に売った虹色の枝が巡り巡ってこの大会の優勝商品になってたのね。ということはお姉様、あの枝が手に入れば大樹への道が。そうね、絶対優勝するしかないわ。この仮面舞踏会に参加して何としてでも虹色の枝を勝ち取りましょう。面白くなってきましたね。俺の力どこまで通用するか。ようこそいらっしゃいました旅の方。手に汗握る仮面舞踏会に参加するならこちらで受け付けておりますよ。仮面舞踏会とは仮面をつけた闘士たちがタッグを組んで戦う格闘大会のことです。誰とタッグを組むかは抽選で決まります。抽選で。はあ、抽選。シルビアとタッグ組みたくないな。シルビアとは嫌だな。俺できればセーニャちゃんがいいが。パートナーが誰になるかわからないなんて面白いでしょ。これがグロッタ名物仮面舞踏会なのです。そういうことか。仮面舞踏会っていうことなんであればシルビア適任なんだよな。なんか適任なんだよ。今年は優勝商品も超豪華。町長じきじきある筋から高値手に入れた最高級の指虹色の枝を差し上げます。そもそも俺のもんなんだけどなこれな。見たところお客様は随分腕に自信があるご様子。仮面舞踏会にご参加ください。当然だろうが。それではこちらをどうぞ。試合の時に身につける仮面とパートナー選びに必要となる抽選番号です。仮面と11と書かれた抽選番号を手に入れたと。ここの準備ができ3階の闘技場に向かってください。待て、みんな素人はここで焦ってすぐに行ってしまうみたいなところがあるが、それじゃダメだ。一旦セーブだ。一旦セーブを挟んだ後に、お、銅像なのかここ。教会がないってことね。みんなこの街ろくでもないぞ。格闘場あるのに教会ないんだよ。格闘場あるんだけど教会がないんですよ。なんて街なんだここ。さあ、まだ取れそうか。いや、ギリギリか。よし、格闘場大会っていうのがどんなもんかわかんないんですけども、まあとりあえず一旦この辺で切るか。そうですね、一旦この辺でじゃあパート切ろうかなと思います。ということでまた次回ね、格闘戦仮面舞踏会戦からお送りしたいなと思います。ということでまた次回も、まあ多分明日すぐにでもねアップできると思いますので、また見に来てもらえたらなと思います。ということでお疲れ様でした。ありがとうございました。